小樽内川は、北海道札幌市南区を流れる石狩川、水系白井川支流の一級河川である。源流が小樽市との境界にあるが、小樽市川に流れることはない。定山系ダムによって、札幌市に水道水を供給している。札幌市南区定山系の北西部にそびえる、浅里岳、遥山、奥手稲山などを水源とする。遥川 金ヶ沢、超薄越沢、奥手稲の沢、浅里岳沢などの支流を加えて流れを南に向ける。逆さ川、大漁、沢、上平沢、なめ沢、め沢,沢、天狗沢、滝の沢、天の沢、小引沢などを入れ、上山系ダムによって咳止められて作られた札幌湖を経て白井川に合流する。1859年の 広報予定日誌には、駅所摩擦ホロとして記載されている。また1873年の札幌群生部図では、白井川への合流点から豊平川合流点までの間を、駅所ッ札幌とし、その上流には、小樽内という名を付している。アイヌ語名称を象述すると、エピシオマ札幌となる。川は、海の方から、山の方へと入っていくものとして捉えていた。 アイヌの世界観に基づき、深い山奥ではなく、石狩湾の近くに源流がある、この川を表現した名称である。オタル内については、オタオル内という解釈ができるが、この川の流域の地形には当てはまらない。別の説では日本語地名としての、オタルに由来する名称として考えられており、その場合は、オタル内という意味となる。ABCD 関2018 P397 関2018 P399 ABCDF e 札幌地名校1977 P216 ありがとうございます。